こんにちは、タビマスです。今回は山梨県大月市にある、奈良湖釣りセンターをご紹介するよ。それでは、早速釣り場と施設のご紹介からスタート。奈良湖釣りセンターは、ポンドタイプ、ストリームタイプ、両方の釣りを楽しむことができる釣り場だよ。こちらが、受付の目の前にある、奈良湖池。水はとってもクリア。見てわかる通り、魚影がとっても濃く、小型サイズから大型まで、幅広く放流されているよ。こんなにクリアなので、サイトフィッシングを、楽しむのにぴったりだね。こちらは、ヤマメ池。こちらは水深が浅く、ヤマメやイワナが多く放流されているポンドだよ。そして、こちらが、ストリームエリア。奈良湖川の渓流を、そのまま利用しているんだって。ストリームタイプだけれど、足場もいいので、誰でも気軽に渓流での、釣りを楽しめるよ。この奥は、本格渓流エリア。救急車移動向けの、釣り場になっているよ。自然の渓流の中で釣りを楽しめるんだけれど、行く人は、長靴やウェダーなど装備を、しっかり、準備してから行ってね。こちらは、餌釣りのストリームエリア。この日も、ファミリーの方中心に賑わっていました。休憩所は、とっても綺麗で、中にはレンジ、レンジやポットもあるので、買ってきたご飯を食べることもできるよ。魚さばき所には、丁寧に魚のさばき方も、書いてあるので、初めて行った人も安心して、持ち帰ることができるよ。お手洗いも、男女別に和式と洋式が、2つあってとっても綺麗。女性も安心だね。バーベキューの設備もとても、充実していて、釣りと合わせて手ぶらでのバーベキューも、楽しめるよ。予約が必要なので、気になる人はホームページから確認してみてね。それでは、釣りをスタート。ご主人頑張ってね。ポンドでも渓流でも大満足のエリア。クリアポンドの圧倒的な魚影をぜひ楽しんでみてはいかがでしょうか。それでは今回はここまで。またね。バイバイ。